10万っていうのを情報発信で学んでいく、目指していくっていうのが一番いいと思います。で、まあ、副業でブログをやりたいんだけどもと、やっぱり海外移住されたい方からのご質問ですね。稼ぎ方を学ぶにはどうすればいいでしょうかと、習うには、まあ、一番早い稼ぎ方を学びたいと、まあ、最速の稼ぎ方、まあ、せっかちな方がですね、こういうことをご質問してくるんですよね。どんな方法が早いですかと、まあ、ブログ最速っていうことを考えるとブログっていう時点でちょっと遅いのかなと思います。で、 SEO 要はですね、ちゃんとその見込み客ですね、ニーズに合った見込み客を集めるためにはやっぱり SEO 検索ですね、要はキーワードを入れて自分で調べてくるっていう人を集めてくる必要があります。そのためには、タイトルとかですね、キーワードで SEO をかけるんですけども、 YouTube が一番早いですね。こういう1分ぐらいの短い動画で、YouTube のタイトルで SEO をかけるんですね。ブログの場合だと1500文字とかですね、キーワード、タイトル、見出し